フェルナンド・デ・ラ・セルダは、カスティーリ王国の王太子、ラ・セルダ家の祖。父は、カスティーリア王アルフォンソ十世、母は、アラゴン王ハイメ一世の娘ビオランテ。サンチョ世の二位。少年は1253年説もある。1269年、フランス王ルイ九世と王妃、マルグリットの娘ブランシュと、結婚、二人の男子を設けたが、 1275年、父に先立って、シウダーレアルで死去した。フェルナンドの創生などが原因となり、弟サンチョが父に対して反乱を起こし、1282年に王位を奪って、サンチョ四世として即位した。アルフォンソ・フェルナンド長女ブランカ、ヌニエス・デララは、カスティーリャ王族、フアン・マヌエルと、結婚、サンジョ・マリア・デララは、1336年アラン・ソン・ハク。 シャルル2世と結婚した。孫娘ブランカとフアンマヌエルとの間の娘、フアナマヌエルが三女4世の早々エンリケ2世の王妃となり、フアン1世を生んだことから、トラス・タマラケは、フェルナンドの血も引いている。ありがとうございます。